ならストロークラボ。はい、皆さんこんにちは。ストロークラボ代表の金子です。今日はね、第78回ですね、中位角って呼ばれるね、線上角と球状角ですね、こんなエンボリフォームね、ヌークレウスとかね、何でしたかね、グローブスヌークレウスですね、そういった部分でこうまとめられたりして中位角って呼ばれたりするんですけれども、まあ、そういった部分のところについて解説していきたいなと思います。ね、この動画はリハビリテーションのための臨床脳科学シリーズとなりますので、これまでね、僕が執筆した姉妹本の脳卒中の機能回復、あと脳卒中の動作分析ですね、これらとね、併用して勉強していただくと、より、ね、脳に強いね、臨床化を目指せていけるんじゃないかなと思いますし、まあ、観察ポイントとかね、感想なんか皆様のね、お待ちしてますので、コメント欄の方に書いていただければなとは思います。それではね、まあ、前回のね、室聴覚とね、続いてね、今回中位角のところのね、線上角、球状角っていうところに入っていきますけれども、まずね、場所ですよね。まあ、とにかくここっていうのは、とにかく小脳の内部なんですけれども、非常にこう運動制御とか注意、言語とかね、ああいった認知側面にもだんだん関連していくところですよね。前回の室聴覚は、より前庭系の機能とか、脊髄小脳炉の結構運動系にね、関連する領域でしたけれども、だんだんこの中位角ってよりね、外側の方に入っていくんですけれども、でこのね、小脳のこう白質内のね、こうね、そのに位置するね、こうニューロンのこう開白質のクラスターなんですよね。この小脳のね、こう集まりですよね。小脳の深部核っていうのが、それの一部になってきますのでね、非常に小脳処理のシステムね、重要な出力機能になるので、まあ、そういう意味でね、こうなんていうんでしょうね、中位核ですね。中位核っていうのの中のその小脳のね、こう外側ですよね。外側側には視上核がありますし、内側の方に室聴覚があるんですよね。そこの部分でね、しっかり位置関係をね、こういった図でね、見ていただくと分かりやすいかなと思います。全体的に視上角もなんだかんだ言って、結構正中線上に寄っていっているので、結構中央部分からにこう密集してるんですよね。この小脳深部角ね、3つのね、主な角ですけれども、まあ、そこをまずね、理解してもらえたらなと思います。で、血液供給なんですけれども、この中位角っていうのが、まあ、まずね、なんていうか、脳底動脈の枝の部分になってきますけれども、基本的にはね、これまでお伝えした3つの、ね、動脈がメインなんですけれども、特に、ね、やっぱり上小脳動脈ですね、 SCA と、まあ、前下小脳動脈ですね、この辺りが特にこの中位角にはね、より影響が大きい血管ですよとは言われているんですよね。ですのでね、まあ、いろんな SCA の、ね、この話もこの間お伝えしたような小脳の上部ね、上部の方の血管に、ね、寄与しますし、ね、AICA ね、こう前下小脳動脈に関して言えば、当然ね、前方の下の部分の小脳の方に血液を供給して、当然それが深部の方の枝に行くので、まあ、こういった部分ってね、個人によって異なるので、 もちろん後下小脳動脈の枝も少なからず人によって寄与する可能性はあるんですけれども、まあ、この特に中位角に関して言えば、この2つがね、よく論文なんかで出てきたりしますので、まあ、しっかりね、理解しておいていただければなとは思います。それでね、神経ネットワークの方になりますけれども、まあ、中位角にまずこう入っていく嗅神経ですよね。まあ、そこは、まあ、前回のちょっとね、室聴覚とはちょっと違う側面でね、これまでの全容のところでも解説しますけれども、まずこの帯状線維ってね、呼ばれる脊髄とか前庭核とか毛様体とかね、胸郭とか、ああいったところからのこう、まあ、入力の線維の部分がこの帯状線維って呼ばれるものでね、以前全容でね、運動学習のところで少し説明しましたけれども。ああいった部分が非常に小脳でね、帯状線維として上っていって、その下流細胞上でね、こうシナプス形成をね、小脳の皮質のところでね、やりますってね、確か以前お伝えしたと思いますけれども、そこから下流細胞とかね、プルキンエ細胞に投射してね、ちょっと復習ですけれども、でプルキンエ細胞っていうのがを介在する核っていうのところに、いろんな抑制性のシグナルを送るんですよね。だからこう長期抑圧とかね、ああいった部分って、とにかく抑圧系で余計な情報をシャットダウンして、それで適切な情報に洗練させていくっていうのがね、こういったところの役割のメインになってきますので、あとね、途上線維っていうのもね、延髄の下オリーブ核ってね、以前動画でね、説明しましたけれども、あそこもこうプルキンエ細胞とか中位核のようなね、こう深部核ね、深部の小脳核の腹部両方にね、こう直接的にこう入力をするので、ですので、こういったところっていうのが、よく途上線維がやっぱりこう運動学習とか動きのタイミングですよね。
ああいったところでよく出てくるところになるので、まずそういった嗅神性の入力っていうのをね、知っておく必要があるかなと思いますし、あとね、この遠心性の方になってくるとね、いわゆる視床とか運動皮質ですよね、ここも前回お伝えしたのと被りますけれども、ね、上昇脳脈を通って体側の視床であったりとかね、特に外側副側角とかね、視床の全副側角も基底角と小脳もね、両方受けますよってね、以前動画でお伝えしたと思いますけれども、あいった特に外側副側角がね、特に小脳のねからの入力が一番多いですけれども、まあ、そういったところの視床のこう投射して、そこから運動皮質のねやとかね、運動前夜とかあいったところで運動計画とか実行の方に入っていきますよね。非常にそういった部分で大脳皮質へのフィードバックの部分、すごい重要な入力になりますし、あとはそういうこう、まあ、脊角とかね、脊髄の投射もね、こういった注意角のところからね入りますので、脊角から、ね、こう脊髄に下るこう脊角脊髄路というのも以前ちょっと説明したと思いますけれども、ああいった部分も、ね、こう遠位部の、ね、こう筋肉の筋緊張には当然ちょっと力系の方ですけれども入りやすかったり、ね、皮質脊髄路よりはちょっと握力系であったり、あと中枢部の部分に影響してきますので、そういった部分というのは脊角脊髄路の方に関連してくるんですよね。あと、小脳内の、ね、中の接続でも当然、ね、小脳のね、小脳内の皮質の、ね、プルキエン細胞とかからのフィードバックを受けて、これが抑制性ですよって、ね、以前お伝えしましたけれども、ああいった部分でこう小脳の、ね、こう注意角の、ね、こう出力をこう調整する上で重要ですよね。やっぱり入力受けたものを全部出したら、ね、もう脳って混乱しちゃいますから、そこの中でいかにこう選択してセレクトしていくのかっていう、そういった部分が、ね、余計な運動、下手くそな運動からだんだん運動が洗練されていくっていうのは、運動をこうセレクト選択していくことで運動って洗練されていきますよね。そこに大事になりますし、まあ、病態像で言えば今のところがやられたりすると、特にね、前回のね、視聴覚よりはもう少しこう遠位側のね、こう運動の協調性とか四肢のね、やっぱこう遠位運動につながってきますので、いわゆるこう動作がね、こうね、ハイパーメトリアとかハイポメトリアって呼ばれるような測定課題とか測定箇所とか、ああいった部分のこう運動の出力とか、当然筋緊張にもね、脊髄への投射もありますし、影響はしてきますよね。そこら辺をしっかり、ね、整理しておいていただければなとは思います。画像読解のポイントで言えば、しっかり、ね、この、線状核になってきますけれども、この白質内の、ね、こう小さい、ね、位置するこう丸い構造になってくるので、ですので、そういった外側の方にね、視状角がありますし、内側の方がね、より球状角の方がよりさらに内側に位置していますので、そこら辺でね、合わせてね、球状角とともにこう注意角って呼ばれたりするんですけれども、そこら辺がね、運動の調整とかにね、すごく重要な役割になりますよっていうね、そこになってきますよね。ですので、そこで、今のが線状核になっていきますけれども、じゃあ球状核っていうのも当然今お伝えしたことになりますけれども、より球状核の方が内側側の方に入ってきますので、ね、当然注意核としては機能は、ね、ほとんど同じような形で、ね、説明されていますけれども、より視聴覚側の方に、ね、より位置していますので、それでこういった部分が一緒に連動してね、細かい運動のね、こう微調整とか、より少なからず認知的側面にも関連してきますので、まずこのね、2つをちゃんとね、位置して、意識してイメージしておく必要があるかなと思います。ですので、この MRI でね、こういった部分を、ね、見ていく場合は、ただね、かなりちっちゃいので、ね、より奥の方にありますので、なかなかこれを特定していこうというのはちょっと研究者の見方になってくるのでね、あんまりその小脳の深部核やられてるよねとか、より視聴覚側だよねとかっていうところの部分はなんかドクターの中でより議論はあるかもしれないですけれども、どの核なんだっていうのっていうのは、すごくそこまで重要な臨床の中での検出かっていうと、中央側か視状角側かぐらいのところはイメージあるかなと思うんですけれども、そこぐらいのところでまず理解しておいてもらえればなと思いますので、ですね、しっかりね、小脳をちゃんと見れるようになってね、小脳の白質の詳細とか灰白質の部分とか、ああいった部分を見つけていって、その視状角ですよね、視状角はちょっと次回お伝えしますけれども、やっぱ独特のね、こうシワがね、歯のトゥースってね、デンテートってね、歯の方こう見えるようなところにこう名前の由来から来ていますのでね、そういった部分で小脳角の中で一番大きいんですけれども、ここのね、視状角は一番認識しやすいんですよね。でその視状角の位置を特定してから、この内側の小さく目立たない線状角とか球状角はおそらくこの辺りかなっていうところで見ていくのが、僕も大体そういうふうな形でね、見るのでね、
まあ、そういった部分で、まあ、より、ね、球状角の方がより、ね、内側側に、線状角よりもさらに内側の方に位置していったり、まあ、もちろん、ね、コントラストとかね、コントラストとかああいった部分を活用しながら、ね、T2 強調画像だったりするとやっぱり白質っていうのがね、よりまあこれらの、ね、間の、ね、コントラストをこう見やすくなったりするので、まあ、そういった部分ではよく T2 なんかも活用する、ね、あの先生の方もいらっしゃるんじゃないかなとは思います。観察ポイントになりますけれども、まあ、そういう意味では、ね、こう手の活動中のやっぱこう新鮮な動きですよね。物を取ろうとするとか、スプーンを取ろうとしたりとか、口元に運ぼうとするとか、ああいった部分とか、ね、ボタンもそうですけれども、ああいったところのこう手と、ね、目標に、ね、近づいてくるにつれ、やっぱこういったあの新鮮なんかが、ね、こうキト新鮮と呼ばれますけれども、小脳の方の特徴ですよね。まあ、この辺は、ね、視上角なんかも、ね、当然損傷したりすると出てくるんですけれども、まあ、そこら辺の、ね、注意角、視上角、ね、ところの、まあ、より大の皮質とか視覚との、ね、コントロールになればなるほど、そういった失調の症状は見ていく必要があるかなと思います。あと、ね、そういう意味ではこう洗面とか、ね、相手分の髪の毛を溶かすとか、ね、髭剃りをするとか、ね、歯磨きとか、ああいったところの見出しの部分で、ああいった細かい、僕ら何気にやりますけれども、ああいった顔とか表面とかに合わせて髭剃ったりとか、歯磨きの中を細かくやっていくというのは、なかなかこういった、ね、特に交互運動じゃないですか、ね、あの小脳の方のこういった交互運動って、ね、こうやって以前、ね、僕らが動画でお伝えしたサラの、ね、ああいった動画なんかでもこう変換の部分見たりしますけれども、ああいった部分の変換のところなんかが雑になると、当然こういう歯磨きのこういうのって変換運動ですからね、ああいった部分こう粗雑になってきたり ね、 あのね、まあ、ですので、そういったところはこうチェックしていく、ね、一つのポイントになってくるかなと思います。あとね、まあ、当然移動時の、ね、歩行の評価ですよね。やっぱ特にまあ注意角もそうですし、視上角ですね、ああいったところが影響を受けてくると、やっぱり指示規定面が少し、ね、広くなってきたり、ステップが、ね、ちょっとこうぎこちない棒のような、ね、あの手とか粗大的な動きになって、協調性が欠けてくると、そういう失調性歩行に、ね、なってきますので、ですので、ただ、まあ、失調角に比べると、もちろん、ね、損傷の大きさによるんですけれども、体幹ぐらぐら揺れて座ってられないっていうよりは、座ってはられるし、立ってもられるけど、足運ぶのがぎこちないよねとかっていうケースに、どんどん外側に行けば行くほど、そういったそういった症状になりやすいかなとは、まあ臨床的に思います。ですね、まあ、ですので、そういった方にはより細かい、ね、以前のサラとかの動画でも、やっぱりこう、ね、線の上をこう、ね、歩いていくような、ね、タンデムのような細かいバランスのところで、そういった人たちのリハビリテーションってやっぱりやっていかないといけないのでね、体幹のぐらぐら揺れて座ってられない人よりは、もうちょっと高度な、ね、練習になってくるかなと思いますので、まあ、そういう意味では、ね、臨床のヒントとしては、まあ、より、ね、抵抗運動とか重りをつけたリストバンドとかね、ああいった部分のを活用していって、よりまあそういう、 こう、ね、変換が苦手な人に対しての、まあ、よく重りをつけると、ね、なんか議論でね、リハビリ業界でもなるんですけれども、ただまあ重りっていうのが、その震えを止めるための重りではなくて、フィードバックとしての感覚情報として活用していこうっていうことなので、そういった手の、ね、重水を、まあ、あんまり重すぎない軽い情報の中でやったりすると、そういったあの手の感覚がとか重さが分かりやすくなって、ちょっと食事が食べやすくなるとか、そうやって決してね、震えを止めるためっていうよりは、感覚情報の手がかりとしてね、やっていますので、そういう意味で、まあ、活用していく人には、まあ、役立つ可能性があるかなとは思います。あとね、この、まあ、いろんな、まあ、グルーミングとか、その身だしなみのね、課題のところでのリズム聴覚運動なんかね、まあ、パーキンソン病なんかでね、ラスってね、こうリズム聴覚運動のことを以前説明したと思いますけれども、ああいったこうメトロノームとかリズミカルなね、こう聴覚の運動とかね、バスのね、どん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 って、もちろん拍手でもいいですし、ああいった部分の中でリズムに合わせてね、髪の毛をこう少し溶かしていったり、ゆっくり、はい、1、2、3、4とかってね、ワン、ツー、3、4とかってね、そういったところのリズムをこううまく活用しながらやっていくと、人によってね、それがね、少し小脳の人でもうまくね、同期させるね、タイミング、外的タイミングにうまくあって、ちょっとやりやすかったりするんですよね。ですので、歩行練習なんかもそういったリズムに合わせて、少しんちゃっちゃんちゃっちゃんちゃトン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 っていうのをこう、まあ、外のね、 iPad とかの音楽で出しながら、ああいった部分でこう一緒にちょっと、まあ、軽く支えながらやっていったりすると、まあ、そういう交互のね、要は交互変換の部分が少し本人の中で運動の出力パターンが作りやすくなって、リハビリがやりやすくなる方っていうのはね、パーキンソンの方は特に生きるんですけど、小脳系の人にもこういった部分活用できる方がいらっしゃるので、僕らもたまに使うんですよね、そういったのは。ですので、そういったのはね、一つ、まあヒントとしていいかなと思います。
でね、関連する、ね、論文なんかでね、この2015年のこうジョシュアさんって方がね、この固有状感覚トレーニングの有効性をね、こう検証するっていうね、まあ、なかなか興味深い論文があったのでちょっと紹介させてもらうんですけれども、やっぱりこの固有状感覚ってね、それこそ体の筋肉の位置とかね、あいた関節の位置とかあいた部分の関連するのでね、まあ、そこをこうキーワードにして、ね、いろいろこう複数のデータベースから包括的にね、こうまあレビューしている論文だったんですよね。ですので、やっぱりあの固有状感覚のこう定量可能なね、治療前と治療後の測定値なんかをやっていくと、固有状感覚のね機能をまあ向上させられたよっていう。ですので、そういう意味でその体の位置感覚とかにしっかり介入していくリハビリの意味があるんじゃないかっていうところの、まあ、あのところにつながってくるんですけれども、固有状トレーニングですね。ただやっぱりそのトレーニングの有効性の評価とか複雑さっていうのをね、すごくあの、まあ、なかなか難しいっていうのはね、あの、まあ、研究でね、まあ、述べられていたので、なかなか僕らもね、こう姿勢介入とか姿勢セットとかね、ああいった部分で固有状感覚のこととトレーニングって言いますけれども、なかなか研究の部分でね、点数がこう皿がこれだけ上がりましたよとかね、バーグバランススケールがこれだけ上がりましたよとかっていうのは使えるんですけど、それと本当に固有状感覚の機能が上がったのかっていうと、なかなかね、ああいうこうね、上下ってこう運動角とか、ああいうね見たりするのか、関節の位置角とか、ああいったところがあったとしても動的な部分につなげづらかったりもするので、なかなかここの部分っていうのはやっぱりテーマになりやすいんですよね。どうやってあの、まあ、ちゃんとねバイアスを減らして研究の数値化していくのかってね。でそこにつながるんですけれども、こう、まあ、2022年に、ね、それと関連してきますけれども、そういった研究のこう追加的な部分でこう定量化された、ね、治療前と治療後っていうところの、まあ、運動の、ね、改善と、ね、あの部分で固有状感覚のトレーニングに、ね、向き合ってた論文があったんですけれども、でこれも、ね、あのやっぱあの論文で述べてたのが、感覚の改善と運動の改善、これをちゃんと区別しましょうっていうところをおっしゃってたので、やっぱりね、こう受動的な運動とか体勢感覚の測定とかね、能動的な運動とかね、あの体勢感覚の実際の運動中、そういったものをこう区別していきましょうっていうのが論文であったので、やっぱり僕もね、以前からお伝えしているこう、ね、学校で習うような足関節、足の角度の位置とかね、あの上下とか、ああいった部分の静的に捉える部分と、こうやって動的に動いてね、あの自分の体の位置がどこにあるのかっていうのは、結構人によっても全くその静的な問題ない人が動的になると急激に重度になるって方もたくさんいらっしゃるので、あんまりこうなんていうんですかね、役に立ちづらいというか、やっぱ動的な部分のこういう受容感覚ね、位置感覚をどう検出していくのかっていうね、そこをすごく考えさせられる論文だったので、今回ちょっと紹介させていただきました。あとね、こう2022年のね、こうジャンセンさんらのね論文の中では、これもね、あのちょっと今回これはちょっとリズム聴覚刺激のね、あのラスの部分でちょっとね述べられてた、あのねレビューというかね、あの研究なんですけれども、とにかくこう、まあ、パーキンソン病の方にはね、やっぱりこの音楽のリズムを使って非常に同調させて、動作さのタイミングね、特に足が出にくいとかってね、あの大脳基底核の症状出やすかったりするので、そういったペースを調節する上で有用で、そういう意味ではこうラスでその歩行速度とか、ね、歩幅とか歩行のリズムね、ああいった部分がかなりうまくいっていくという形で、まあ有効性であるよっていうね報告なんですよね。まあ、これ僕らもね、あの音楽に合わせてパーキンソン病体操しましょうってね、たくさんこれまで動画で出していますけど、もうこれもやっぱりラスね、こういったリズム関係からの論文も元にやっぱり活用しているんですよね。でこういった部分が、ね、脳卒中のリハビリテーションにおいても、当然このラスっていうのがあの非常に音楽ベースで効果があって、上肢機能の改善とか運動の回復に促進できますよっていうのがね、あの、まあ、速度とか正確さとかそういったものでも呼ばれているので、やっぱりただリーチ訓練をねこうやってやねとか、こういうワイピングみたいなねことをやるんじゃなくて、やっぱ音楽に合わせてしっかり1、2、3とすると、音楽がないと体が代償が出たのが、音楽でうまく合わせていくと体の、ね、内部の情報ね、非常にドーパミンと関連が深いって、あのこの音楽のリズム刺激って言われてるんですけれども、そういった部分と体の姿勢制御が出やすくな、あのマッチしやすくなって代償が減る方もいらっしゃるんですよね。だから自宅ではそういったリズムを使ったりすると、まあ、あの気分転換にもなりますしね。ただ、まあ、ただまだ頭部外傷の方とか、ね、あの脳性麻痺の方とか、ね、あの高齢者とかに関するこのリズム刺激というのはまだまだあの研究が少ないというのも、ね、あの述べられていたので、まあ、これから、ね、いろんなものが出ていって、まあ、より、ね、高い、ね、ランダム化の、ね、こう臨床試験の方が求められていきますよという、ね、あの論文をちゃんとこうプロトコールを、ね、確立させていく必要があるというふうに述べられていましたので、
ですので、まあ、そういう意味でね、いろんな最近の、ね、神経画像研究なんかでも、リズムの知覚とか生成で先ほどお伝えしたドーパミン作動性の、ね、システムの役割が、このリズムとか音楽、ああいった神経の、ね、同調に、ね、こう誘導して脳の可塑性に、ね、促進できる、ね、ことを実証していけ、言ってるっていう、ね、報告もあるので、そういう意味では、ね、いろんなやっぱこう体の、ね、こうやっぱり音楽ってやっぱ人間古来の、ね、まあ、ああいった民族の人とかもたくさん、ね、音楽に合わせて、ね、神様を、ね、お祈りしてお祭りをするとか、日本人もお祭り好きじゃないですか。ああいったこう多分すごい体の遺伝的に染み付いているこの音楽のリズムとか同調とか、ね、お祭りのワッショイワッショイってリズムじゃないですか。ああいった部分をこう活用してね、やっていく方法があるので、まあ、YouTube なんかでね、こうリズムを使ったね、こうラスを使った動画なんかもね、一部こう出ていますので、まあ、こういったものもね、見ながらこういろんなイメージの中で、そういったどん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 その音楽とリハビリ場面というのはね、こう介入として増えてくるのがね、まあ、だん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 一般化してくる部分もあるんじゃないかなとは思います。ただリハビリ室だと音楽ね流れたからだと他の人にね迷惑になったりとか気になっちゃう人もいるので、なかなか使いづらかったりはするんですけれどもね、まあそういうイヤホンとかも活用しながらね、一部できてくる要素もあるんじゃないかなと思います。そういった部分ね、まあ、新人さんが陥りやすいポイントとしては、ちゃんとね運動の開始の前にね、前回もお伝えしたちゃんと安全性とか安定性とかね、バランスを崩す際はそういったね環境のセッティングが大事ですけれども、ただ環境のセッティングしすぎると今度は運動学習の方につながらないのでね、APA というね予測的姿勢調節は安心しすぎちゃうとね、もたれちゃうぐらいになると今度出なくなっちゃうので、あくまで適度な安心感の中でが一番姿勢制御のね筋活動ってね出やすいと言われていますので、そこはちょっと注意が必要かなと思います。ということでね、これでね今回の注意角ね、線上角と球状角ですね、まとめさせていただきましたので、10の質問はこちらになりますね、皆様もこれでまたしっかり理解していただいて、最後ね次回は視聴覚の方に入っていきますのでね、イメージをね増やしていただければなと思います。回答はこちらになりますので、少しでも小脳のね方の介入のリハビリのヒントがね、今回の動画とかね前回の動画でもね皆様の中で増えればなと思います。ということでね、お疲れ様でした。それでは僕も臨床へ行ってきます。ストロークラボは都内お茶の水で脳卒中や神経系の方々を中心に自費リハビリを展開しています。また療法士向けに脳卒中や神経系に関連する講義や実技を長期間にわたりオンライン・オフラインで実施しています。気になる方はぜひ概要欄の方からチェックしてみてください。本日の動画が参考になった方はいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。